はい、皆さんこんにちは、一輝です。ゼルダ無双実況プレイパート8始めていきます。じゃあお次は影の宮殿行きましょうかね。またしてもラナなんでやるかで、難易度は普通で行こう。あ、今度魔導書になった、ラッキー。魔導書はー1000体倒せてもそんなにいい能力つかなかった気がするかな。じゃあこれ特殊攻撃強化雷強化の魔導書でいきます。さーてと、影の世界で暮らす少女アロハ、影の王、彼女を救ったラナは望みの場所まで案内してくれるという導きの蝶を手に入れました。おう、したね。その後視野を探しているというミドナも行動を共にすることになりました。あの、すみません、ミドナ行動を共にしてプレイヤブルキャラクターになったんだけど、天性の扉と視野を見つけるため導きの蝶を追いかけて異次元世界を進んでいました。アゲハ仲間になんないのか。そこで強敵に出くわします。おう、彼らを待ち受けていたのは強大な魔力によって影の世界に君臨する戦王ザントだったのです。俺こいつ知らねえよ。あれ設定資料集に書いてあった。うーお、敵、お、ザントの撃破、敗北条件、ミドナの敗走、または味方本拠地の陥落。状況、あ、アゲハはいるんだ。よし、戦闘開始。おお、すげえ怖っ。あ、あった。音楽怖っ。影の宮殿、天聖の扉は宮殿の奥にある。扉を守る敵を倒して閉じようぜ。よし、私が大将として味方を指揮してやる。この宮殿のことはよく知ってるしな。大将さんと本拠地を守りつつ戦うんですね。アゲハよーく分かりましたわ。よし、まず東に進軍しろ。敵の拠点を制圧するんだ。こっち、うふ、アゲハ頑張ります。拠点を倒せ。よし、あ、アゲハ来た。でも先に行かせていただくよ。愚かなる王女ミドナよ、せめて私が葬ろう。敵陣を影の力で支配しろ。あれはザント、なぜ奴が天聖の扉を守っている。ザント軍味方本拠地へ進軍開始。怖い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 、危ない、って、あ、お前がいた。ほら、あ、サラマンダイル、よし、よいしょと。いや、え、どこだどこだ、あった。テレレレレレテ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 レレレ、封印された武器。さあ、なんだろう。よし、次だ。いいぞ、その北の鳥、北にある鳥でも制圧できるよな。任せとけ。フォロワーいか、橋を落とせ。敵の主力と本拠地を分断せよ。おう、足が落とされたくらいで慌てるな。とにかく砦を制圧するんだ。
のまま攻めればよろしいんですかね。アゲハ突撃しますわ。突撃されても困るんだけど、押されてるぞ。もう一個来やがった。はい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 、よし、次どこだ。よいしょ、次はこっちか。いた、ミドナ、あの仮面の人知ってるの。おう、はい、ああ、やつの名はザント。影の世界、影の世界を支配する偽りの王さ。よーし、よっ、よいしょー、よし、ロイアップ倒せ。よし、ミッション成功、制圧完了。アゲハ一行、東宮殿の砦を制圧しました。あ、なんか出た。おう、宝箱。ドゥン、テレレレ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 トゥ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 、ウェイ、やった、フックショットゲット。よし、あれがすごいですわ。これ 500KO のあれか。あれ、砦を制圧したのに門が開かないぞ。先に進むには別の道を探すしかないか。では、でも通ってきた橋は壊されてしまいましたわ。どうすればよろしいのでしょう。遠征の扉には誰も近づけさせん。見せてやろう、王の力を。ん、わあ、来たー、ボルガか。覚醒よ、炎翼竜、ナルドブレア、ナルドブレア。くぅ、あんな竜を呼び寄せるとは、ザントの魔力あの取れないな。ちょっと待って、侵入する道を捜索せよ。っていうかさ、今フックショット取ったんで、ここら辺にあるんじゃないかな。うわー、ナルトプレイヤー来てる。ほら、あったー。よいしょ、よいしょ。くえ、卑怯者め、降りてこい。これじゃ一方的にやられるだけだ。ドラゴンさん、すごく高いところにいますね。攻撃を当てる方法はないのでしょうか。あいつに魔法ぶち当ててやる。やつの足元の砦に魔法陣を作るぞ。誰か手伝え。西のヒーロバー、はいはい、サラマンダイル。うっそー、ちょっと待って、ミドナを守ろう。ザント軍アゲハイ進軍開始。そっちは大丈夫？私たちは動けば前線で孤立しちゃうけど。味方さんが頑張ってるんですもの。アゲハも踏ん張ってみせるわ。よし、頑張れ。ミドナ、ミドナどこ。本拠地が手薄になったぞ。増援を送り込め。いった、ほらバカどもが。なめんな。
やはり私がいない隙をついてきたか。魔法陣の完成を急がないと。よし、こっちへ行きやがれ。よし、魔物たちに行く手を阻まれている。誰か援護してくれ。あ、サルマンデールだけでいいの。ほら、いけ。よし、さあアイテム回収してゲージマックス。やべ、ちょっと待って、今だ。ほら、よし、一匹撃破。よし、サラマンダイル終わり。また来た、来んな。よいしょ、サラマンダイル。よし、終わり。さーて、ミドナどこ？ストップ。ミドナは、あ、そこにいるか。じゃあ大丈夫か。フレームギブド。うわー、スーパー爆弾。くたばれ、こら。よいしょー、よいしょー。よし、あ、アゲハナイス。ね、さあ、出た。もういる？あれ？ミドンナはどこにいる？もう行ってる？あ、よかった。もう行ってた。よし。ナルドブレアがいる。いいな、この野郎は。よし、よし、一人でも来た。よし、制圧完了。さあ、魔法陣を落ち着く。よし、オラー。物理的な攻撃かよ。全然効かねえ。え、魔法陣使用したが、ああ、撃退できたのね。よし、やるじゃないか。でもできれば仕留めたかったな。ナルドフレアを退けおったが、だが私の策は尽きてないぞ。影の王の次なる策を味わえ。前線の大将を捕まえてくるのだ。開門。アゲハど、アゲハだと。あら、敵さんが近づいてきますわ。アゲハとお話ししたいのかしら。ちょっと待って待って、何をのんきだ。敵に、あいつに近づけるな。分かってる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 。おー、エスタルチラ。へえ、お前一人で大活躍じゃないか。音がする、これだな。えい、いたいた。まずでしょう。よし、ちょっと待って、近いな。
こっち側か、あー接近してる、しまった、あれ何を出されるんですの、やばい、やられてる。あ、でも近かった、そんなに遠くねえじゃねえか。よし、大丈夫っぽいな、そんなに敵近くもねえし。うわびっくりした、フレームキブドか、やばいやばいやばい、うわくそ、もういっちょ、よしオッケー、 あ待って、工作員また近づいてる、後ろが近づいててんのかあいつら、バカだ、お見通しだよそんなもん、ありがとうございます、敵さんのお誘いに乗るところでしたわ、気づいてんじゃねえか、あやる気アップ、なあ来た、ナルドブレア来た、しかも下かよ、傷は癒えたようだな、さあもう一度本拠地を襲うのだ、進軍開始、またあの竜か、もううんざりだぜ、くぅ、きてえなこれ、あ、うっそ、早いよ、竜は魔法陣で攻撃する、やつの足元の砦を制圧してくれ、ブレはどこに、ナルドブレはどこに、あ、いた、いいけど本拠地を狙ってきたか、早いとこ追い払うぞ、もうゲージそんなに多くねえや、ミドナ援護のため進軍開始ーと、よし、ちょっとまずい、早く早く、よいしょっと、もうちょっと、よし、じゃあ持ってた、はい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 、制圧完了、お早いなお前くんの、よし魔法陣完成、今度こそやつを仕留めろ、ほら、お、あーダメか、またしても逃げられたんじゃね、大成功、また逃げられたか、攻撃が届けばとどめを刺せるんだが、増援が出た、邪魔だほら、よし、ダゲハ、ナルドブレア出てくるの早いんだよ、たくこれで3度目だぞ、追い払ってもやってくる、ハエさんみたいにしつこいです、おい、ふざけんなおめえ、私の魔法陣で攻撃しても拉致が開かない、どうすればいいんだ、あ、蝶々さんが何か言いたそう、どこかに案内してくれるみたいですよ、え、あ、なんかあった、よし、蝶を追って南東の建物へ向かえ、確か女神の泉があったはずだ、大妖精様、アゲハは下かよ、よし、よいしょ、ナルドブレアと共に攻めよう、今こそ奴の生きのいを止めるんだ、
コッコさん、よいしょ、よし、大妖精様、今回の魔法なんですか。何、一緒か、弾かれてんじゃねえか。おお、でっかいの来た。おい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 、嘘だろ、びっくりしたわ。え、ちょっと待って、今見ちゃいけないもん見たぞ。おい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 、え、怖っ。よし、今なら攻撃が届く、このままさチャンスだ。よし、いって、ちょっと待って待って待って、強い。どほら、これだよな、降りてこい、さっさと。あ、そういうことか、わかった、あれで降ろせってことか。ほら、なるほど、フックショットで落として攻撃すると、でやー、よーし、っていうか大妖精様何やったんだろう、怖っ。よーし、弱い、そんな強いほどでもないの、ね、おらー、よーし、おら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 、よし、いって、くそ、もうちょっと、よし、とどめた、終われ。アゲハとってもピンチです。なんだと、よーし、ナルトプレイは終わり、ようやく倒したぜ、3度目の正直ってやつか。全軍突撃、私も出よう、おお、自ら引導を渡してくれる、すまん、アゲハどこ、アゲハは、自分そこだから上に行こう、よっ、登る、左だ、左、よし、いっけ、アゲハ耐えるピンチだった、よかった、待ってたらザント来んだろ、痛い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 、ほうほうほう、怖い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 、怖っ、影の世界の戦王ザント、一体おら、
然食らってね。よし、サラマッタイル終わり。じゃあここで食い止めろ。ほらおちゃ、よし、サラマンダイル終わり。けっ、うわ、逃げろ。おう、痛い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 。ほんとやろ。よし、これでサラマンダイル終わりだろう。よし、あとはあいつだ。よし、アゲハさん大丈夫？しまった、ザントにダメージがいかない気がする。あ、ちょっと入った。よいしょー。あ、くそ、あぶねー。ふぅ、おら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 、変なところに上がってんな。よし、ほら、くそ、軽いのかなこいつ。ザント結構吹っ飛ぶな。あえて後ろに下がってんのかもしれんか。よし、いけー、魔法発動、魔力解放、とどめか。それー、全然でーす。いや、いけ。よーし、ザート倒し、撃破。おのれ、影の大垣様らことぎに、欲望も持たぬふぬけどもに。その欲望がお前の身を滅ぼしたのさ。消えろ、永遠の闇の中に。敵の大将格が倒した。これで転生の扉を守る奴はもういないぞ。よーし、封印、よかった。あ、あ、いた。ラナ、何をしているのかしら。シア、こいつだ。こいつに魔法をかけられて私はこんな姿に。またか。あっはっは、お似合いの姿じゃない、影の王女ミドナ。お前、おお、あ、正体が分かった。正体が分かったっていうか素顔か。そう、いまいましい。ラナ、あいつの顔、お前と同じだったぞ。私はシアの半身。そう、シアと私はもともと一人だったの。ていうか、オープニングかなんかでこれ言ってたでしょ。なんか善の心と悪の心が分裂したから別々の人間になりましたみたいな。よし、多いな、32万か。封印の魔導書を手に入れた。次元を分ける壁の力を秘めた魔法の本。特殊攻撃で前方に大きく飛び込む。飛び込んで魔法の壁に触れると壁を使った攻撃を出せる。へえ。おわ、強っ。攻撃力も高いし、スロットも3つある。またこれかよ。そうそう、これ言ったか忘れたんですが、
敵を1000体倒すと封印が解除されるんですよ。強酸強化ファイアロッドか、強に強化剣士の剣。あーでもね、ファイアロッドよりは剣士の剣の方がやっぱ使いやすいんだよな。ザーントの魔石、ナルドブレアの火種、フレイムギブド、サラマンダイルの遠隔、魔物の板金、諸術多いっす。よーし、スタルチュラ倒したんで、よし、もう一枚のミドナーの顔ができたね。チュートリアルに人物紹介、ザントが追加されました。アゲハ使えないか。インパの攻撃アクションが増やせるようになりました。バッチコキリの剣4を作ってみましょう。よし、というわけで、それでは今回はここで終わりたいと思います。ここまで見てくれた方ありがとうございました。チャンネル登録いかがでしょうか。次回もよろしくお願いします。